はい、ということで英語物語大戦イベント日替わり復刻最終日1日前ということで2020年1月5日本日もやっていきますけど、戦績的にはこんな感じできまして、先日がね、ちょっと待ってください、先日だって何かしこまった言い方しとんの、お前しゃらくせえなこの野郎ということで、まあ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 、先日がですよ、先日がですよ、46の32でいきまして、10の6、微妙っすね、微妙っすね。というのがデッキ的にはちょっと待ってくださいね、最初にね、今日インドですよね、インドですよね、ちょっと待って、インドだもんね。田島書店でどうかなってこれ試したんですよ、あの抜けん相手がどうかなって。田島ならこれ 1.5 補正かかりますよね、イベ補正が。だったらね、まあお気に入りのエンパさん入れて短縮で起こしに出て、これ一戦やったんだけど、別に初手田島じゃなくてもいいんじゃねえかなって。いや、せっかくならここ田島にして、そしたらここ起こしんじゃなくてももう少しコスト上げれますかね。あ、上げれるんですよ、上げれるんですよ。田島の方がエンパさんよりコスト6低いんですよ。そうするとこんな感じになったんですけど、どうかなというところで、難しいとこだね、ここはね。イベ補正あるでどうしても田島を入れたかったんですよね。ちょっと音大きい、ちょっと下げます、ちょっとこんなもん、もう一個低い加工するとこんなもんか、なんか耳につくな、まあいいやまあいいや、こんなもんだな。どうかな、で勝率見ると微妙だね。私的には結構これいけとるんじゃないかなと思うんですけど、あんまいけてないんかな。初手はもうね、ピオプロス効果力、あのなんだあれ、防御高い水が入ったやつ、あそこら辺来ても打ち抜けます。あの回答速度だけだね、私がその速度を、あーこれ赤でいかなあかんか、赤じゃない、火だね。幅木はあれだな、属性有利だな、別にジャージでできても問題ない、これは私の回答速度だけ、あと問題間違いそこだけ。ここはどうだろう、エトナさんの方がいいんじゃないかな、で水入っとるし、水に吸われるのもあるけど、だってトータルとしてこれ2000以上だから1万ぐらいは叩き出せるから 20% 減らされたってね、まあエトナさんでいいんじゃないかなって、いや思っとんですよ。勝率が追いついてないもんな。まあここは補正聞くしね、まあ天下の私の田島先生で、 お姉ちゃんなのか妹なのかどういう関係なのかわからんですけど、まあそこら辺は私はお姉ちゃんだと思ったんですけど、勝手に言い切っとんですけどね、うん、にして、まあ当然避難でね、環境が早くなるんで遅延か短縮かどっちかで私的には対処したいなって。通常でいけばヘビ入れたいんだけどね、ヘビだって止まる可能性高いですしね。で忍者でサポート、これ起こしんじゃなくて忍者にしたのは忍者の方が火力あるからですね。ここで全属性だからって、まあ風で蘇生させてもらえるとかっていうところあるけど、まあ素直に火力でいった方がいいかなって。コスト面もあったんじゃないかな確か、お前やる前長いな、あ40で一緒か、42か、あこっちの方が多いんか、あでもコスト的に入れれたんだ。そうするともう最後コスト的にはバウアーしかいないんですよ、バウアーか私のお気に入りの美香先生、まあもう完全攻撃寄りですよね。まあいいや、まあいいやということで、とりあえずやっていきましょうということで、レッツラドン。こっからあと上行くにはもう私田島あるから、少なくなくす、あのエンパさんの水入ったやバージョンのやつ、あれを手に入れてマックスにするぐらいだよね、ここの上を考える。あと向こうの方のデッキでやるんですけど、行った目にあのなんか漢字の難しいやつ、火だけなんか 60% か 50% ぐらい上げるやついますが、あれをマックスにするかってことはね、そこら辺だよな。これ意外に結果出てないなんかあれだな、私的に結構いけとると思ったんだけどな、お前はいつもな口だけやろうだってことで、まあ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 問題ないけど、3の2だね、残しとるね、いかんね、いかんね、残しとるね、残しとるね。嫌いなやつ来やがったな、また本当に。わかるよ。クロックルームでしょ。わかるよ。いや、そんなことはわかるんだよ。いや、そういうこと言ったんじゃないでしょう、私に対しては。スペルのこと言ったんでしょう。ずっとにスペルだな、そうだな。これが本当にあれだな。あのどんな文法問題とかよりなんか超難問だな、私にとっては。来ましたね、田島じゃないわ、エトナさん軍団が。エトナさん軍団が。
ハバキはそこまであれだな。今回はあのヒダもね、な、苦手属性が入っとる分は怖さっていうのはな。エトナさんはここはあれだろうな、水入った方の方がいいだろうな、あの深海エトナさんよりは。うん、で結構あのあれだね、協力イベのあのキャラの水変化を見るよね。キャラゆるだね、ゆるだね、ゆるのがいいね。ここまではまあまあまあ、でもの最初の1ターン目残しとるのが痛いな。痛いんすよ、痛いんすよ、痛いんすよ、痛いんすよ。一応は田島先生は2回攻撃かかっとるし、忍者の火力はあるんですけど、向こう2つかかるもんな。後方アッシュとハバキかかるもんな。でもあれだな、一応ハバキはたげったけど、多分水は抜ける、あっちは抜けるだろう。ハバキかかる分か、どうでしょうか。抜けたね、抜けたね、抜けたね、抜けたけど、やっぱ初手残しがな、痛いな、痛いな、もう倒れるお前ら、遅延、遅延軍団、分かっとるぞ、やろうとしとることは。分かっとるぞ、やろうとことは。ちょっと待てよ。ああ、そういうことね。やろうとしとることは分かっとるんですよ。それを私をサポートしようと稲葉入れて忍者入れとるんですから。どうでしょうか。グーカーカーなんとかあれか、なんとかあれか、初手残しがやっぱ痛かったな、あれがな、あーというとこだな。To make someone feel less confident or hopeful. Overcome. Discourage. Interfere. Delay.まあまあまあ、なんとかあれじゃないですか。スズメが1体おるのかな。これで振り出しに申されるんだよな。さてと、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 なんとかあれか、なんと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 かっすね、なんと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 かっすな、なんとかですね。火力かかっとるでいいだろう。そういうのもおるんだな、そういうのもおるんだよな、そういうのもおるんだよな、そうだよな。ジャージのあれをうまくやったな、なんとか。 Thanks, thanks。 まあいい試合だったんじゃないですか。まあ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 、まあ、私的にはこういうのをやりたいんですよ。要は今の相手チームをサポートするような風なに、お前偉そうにちょっと勝ったからって偉そうに問題ちゃんとあれよ、速攻で答えるよ、考えるなよこの野郎って。まあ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 、全然これが私的に持っとるところでが、ゆる的にはもうあれだもんな。進化は一応マックス、進化じゃない、育成は終わっとるか、コスト的にもまあ、ギリ、ちょっと待ってください。204だよね、204だよね。これ仮にね、コストが210とかでも多分こっから変わらんに。これをだって何、例えば、脳書き長いね、脳書き長いね、脳書き長いね、いつもだもんね。これ入れるなら、やっぱ次のステージ行くには私これだと思うんですよね。これをマックスに育てる。そうするとここの忍者がつなげんだよな。生きんのだよ。だから2回攻撃をここ3回でつないだ方が私的にいいと思うんですよ。そうするとここなに、あいつタイプ、シレーナタイプを入れたいんだけど、火でシレーナタイプいないですもんね。ヘビだもんね。いや別にヘビでもいいんですよ。ただここはあれだもんな、あの遅延と短縮の何、軍友割拠、まあその言葉が言いたかっただけなんですけど、だってここやる気になって私あれだと、こう例えば遅延シフトで、あ違う、短縮シフトで行っとるけど、遅延シフトで行くならあれ、こいつC様入れますもんね。別にC様だってこれ風早いけど4600で田島の2回攻撃引き継げで弱くはないですよ。別にあれですよ、属性不利っていうのがあるだけで、そこまで身を取るものではない、別に。ただ、少しでも火力出したいというところで、忍者にしたんですけど、あとコスト面だね、C 様は重いでね。そうなるわな。そうすると、ここ、これ仮に少なくいくなら、ここもうあれだもんね、あいつあいつ。ヘビしかないもんな、私の攻撃寄りのシフトでいくと。そうすると、ここはもう何になる？バウアーはちょっとあれだもんな、短縮忍者前におらんとこ最後バウアーだけでちょっとあれだよな。だったらもう遅延でもう一回攻めちゃうっていうとこで、4ターン遅延だとどれぐらい、
5じゃ遅いかなと思うな。4ターン遅延だとこれ入れる？だからコスト重いよね。4ターンで1でコスト50はちょっと重いよね。捨ては高いけど。ここででも、だったらこれか、5ターンでこういくかってとこになるわな。火は早いでな、火力が何、高火力環境になると。そこら辺かな。もうこれがある私的には、なんかな、限界示すような言い方しとったらなんかな。まあとりあえずあれですか。お前の動き長いんでね、いつものことなんで、まあとりあえず、いつもの通りアカウント変えていきますということで、チェンジ。はい、ということでアカウント変えてきまして、こちらの方は、こんな感じできまして、昨日が46-34。ということは、10-5? 悪いな、悪いな、お前。よくねえな。よくねえな。というのはですね、あ、言い訳からお前始まったな。ちゃんと結論から言えよ。最初ね、これでやったんですかね、確か。要は、いや、向こうとやろうとしてることは一緒なんですよ。こっちは田島持ってないし、新型島。あったとしても、せっかくなんでエンパさんとずらしたいということで、さらに、おこしんがこっち弱いんかな。確か。ほんで、さらにピオボロスも持ってないんだ、こっち。そんなんで、こういう構成にして、ここをせっかくなんでね、バウアーと変えて、5ターンだけど、ミカ先生でまあ、火力を上げて、スズメ軍団を倒そうっていう風にしたんですけど、これがやっぱ弱いな。これ、今の状態だと2800で、50% ですかね。まあだから、まあ属性無視した計算すると、1400プラスの4200が6ターンってことですかね。だったら、スキルターンでいくと、うどん先生がいますかね。我らの火力アップのうどん先生が。これが3700で 40%、4かけて、2300、2400ぐらいアップってことは、5100が5ターン。まあ火の環境早くないから6でも5でもあれだもんな。最後なんかかかるもんな。全体攻撃か、あの、ミカ先生みたいなやつが。ゼロってことはないと思うので。で、コストの差がでかいもんな。60と40で。だったらこれに、ここをね、うどんに変えてもいいんじゃねえかと思ったんですよ。ていうか、ここの火力がやっぱ弱すぎる。あの、2600ですかね。これ、煙突なしだと。煙突マックスだとどんなもんだったかな。4400前後ぐらいじゃなかったかな。まあ、約半分ぐらい違うってことは、これ全体攻撃で、仮に2000違ったとしても、これ5回攻撃で1万違うもんね。属性無視して。結構、かなりでかいよね。そんなんで、これで使ったってもなんか勝率的にね、微妙だったんですよ。いや、途中でも分かったんですよ。なんかこっち、なんかダメだよな、っていうのが。ここがやっぱあれだね。ここで残すとね、ここら辺が生きんくなるもんね。あの、響いてくるね。そんなんで、変えたんですよ、確か。最後の方にも変えたんかな。なんか他の手持ちでなんとかできることないかなっていうのがこれにしたんですよ。手持ちの持っとる限りで、あ、これ、お前ちゃんとマックスしてねえな。2つも持っとるくせに。煙突2体作ったんか？お菓子が足りんのか、多分これ。っていうのが、ここが要は弱いもんで、やっぱ何、ここのさっきも言いましたがね、赤忍者使うとこれ、ここ2回攻撃に引き継いだ方が赤忍者が生きるし、お互いが死なんくなる。エンパさん強いんだけど、エンパさんだとやっぱあれだな。あの、もう1回次は、オロチとかの何、何回か攻撃を、回数攻撃を2ターン継続とかでもう1回やってかんとな。火力的に弱くなるもんね。ここでエンパさんで5回攻撃で、まあ仮に煙突マックスで4000いくつで5回攻撃2万ぐらい属性無視して、出すのを1ターンで終わると、ここがね、忍者一発5000叩くだけだもんね。弱いよね。そうするとここも弱いよね。ミカ先生とかおらんと余計弱くなるよね。なんで、手持ち私これ、狼マンも弱いんですけど、だったら水変しやいいんじゃねえかって、ジョンよりステが高い、こっち使って1ターンだとそうだもんな。ジョンで水変化ありますがね、ジョンエンパさんのジョンパナを。これもあるんですけど、こっちの方がステが高いんで、お菓子が足りんくせにお前ちゃんと育成種類を上げろよ、お前。現実マックスするだけじゃ仕事じゃねえぞ、これは。ちゃんと育てろよ、というところで。まあまあ、ということで。これを引き継いで、そうすれば狼マンも水ならまあ、仮に相手が変化しんとしても、ね、倍の回数と考え、いや、まあなんとか、ね、まあごまかしとして。ここがないのも痛いな。ここはやっぱあれな、少なくとかあそこら辺でな、あの次のステージ行きたいね。そして、そういくと、
じゃあ向こうと同じでコストも余るし、イナバウアー使っても面白くないよね。ないよね。だったら遅延で止めれんかって探したら、オロロ先生が私も取ったんですよ。密かに、密かにじゃないか、7の5だね。まあまあ上げとるよね。なんでこんな感じで、どうこれが1000か2000やったぐらいしかないのかな、最後の。あ、言い訳しとる、負けた言い訳しとる、お前のガキ長くてまた言い訳しとる。まあいいわということで、とりあえずやっていきましょうということで、レッツラドン。どうかな、こんな感じで。手持ちでないなりにエンパさんを使いたいんだけど、火力の弱さでやっぱ性格的に、お、なんかあれだな、西成のスーパーさんが出てきたな。だったよね、確かね。安いとこだよね。あれだよね。俺と同じ5番手だな。5番手だな。なんで、そんな感じで手持ちでできる限りのことを考えてみたんですけど、どうでしょうかというとこですね。まあ、ないならないなりに、ね、イベ補正来たな、イベ補正来たな。来たな。来たな。このタイミングでどう？イベ補正かかっと7000円ぐらいだろう、多分。超いけたいけた。このために生きとるだけだけど、相手1体残しとるな。しっかり1体残しとるな。よし、これは、エトナさんおるんで、いったな、いった。よし、よし、よし、よし。エトナさん答えたであれだろう。熊野丹は倒せるだろう。本当は熊野丹たげりたいんだけど。これでなんとか5体いけんか？エトナさん2体おるだろう。熊野丹も多分エトナさんが抜けるはず。あの人多分幻突ゼロじゃないと祈るわ。熊野丹は多分抜けるだろう。そうしたら私が水担当して、向こうがあれだな、もう一体水担当はエトナさん行くんで、どうでしょう、どうでしょう、いけると思うんですけど。あと相手のあそこら辺のあれだな、福引キャラのお次は、あ、いけたいけた、え、いいや、熊野丹抜けはいい、同じです、同じです、ありがとうございます。いけたな、いけたな、来やがったな、この野郎。これが来やがったな、来やがったな、来やがったな。あの？ナイス、ナイス、うっす、ナイス、うっす、ナイス。このエンパさん抜けるのでかいな、これはな。田島の防御は怖くないでな。エンパさんの防御はさすがにめんどくさいでな、あれはな。ナイス、うっすだな、これは。そうだな、ウッソルとあれも抜けるもんな、後方足も抜けるもんな。まあでもタイミング合わんとっていうのを、なんとかなんとか、それで、オカミマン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 。コストだろう、これ。はめられとらんか、ずっと他の選択肢を消しとったんですけどね。なんとかいけるでしょう、これで。私の火力の弱さがなんかハリポテに出てくるかんけどな。みずみずで同等になっちゃうけど、エトナさんが先、あ、じゃあ、田島が先に行くか。なんとか、なんとか行きましたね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 。クソったれがやりやがったな、これ。やりやがったな、やりやがったな、やりやがったな、うまいな、これはあれだな、水変蘇生ずらされたな、はあ、読めとった、読んどったんだな、あの遅延まで読んどったんだな、ああ、そうなんだな、ここは遅延合戦になるんだよな、ほんと。一体あれか、あいつ残っとる、でも向こう蘇生おらんか、あの、あいつの後はなんだ、あいつの後、あいつの後。私これだろう。火力あるでな。忍者ならなんとかあれだろうな。これで、まあ一応撃っとくわ、もうしぶしぶ。どうだ、手持ちないなりになんとか、なんとかあれだね。どうでしょうか。Thanks。いい戦いだったんじゃないですか、なんとか。言われながら、まあ、なんとかうまくいいとこ行ったんじゃないですか。ね。なんとか、なんとか、なんとか。
どうでしょう、どうでしょう。このデッキならちょっと結果残せんやん。お前一回勝っただけ偉そうに言いやがって、この野郎というとこで。どうでしょうか、どうでしょうか。でもあれだよね。やらないですよ、やらないですけど、裏を返すと最高形でいってあの形だから、ちょっとでもしくるとダメだよね。このデッキそうだよな。狼マンが穴だよね。ここのやっぱ火力の弱さだよね。ここが。ここがどうしても穴だよね。これ仮に狼マンってどんなもんだった ?4000 ないぐらいですよね。水辺引き継げるならなんとかあれだもんな。なんとか3400ならあれだよな。エンパさん抜けるもんな、一応な。今の状態だとマックスエンパさん出てきたら抜けんもんね。いや、仮に同じ属性なら。相手が変化しないなら別だけど、まあそんな都合のいいことはないもんな。まあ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 、これコストが余るのが何、私貧乏症でケチなもんで入れたんですけど、どうだろうな。そうだな、まあそれは今のタイミングで確かに蘇生がおりゃね、地獄スズメがおりゃよかったって、それね、後付けの話はできるんですけど、一応45台入れれるんですけど、ここら辺があれだね、悩みどころだね。向こうと被りたくないもんでバウアーは入れたくないですよね。でコスト的にあるならね、選択としてオロロンかここかミカ先生行くかっていうとこだよな。そこら辺の考え方だな。私どうしてもやっぱ蘇生使うもんな、絶対味方におると思うもんな。そこら辺ぐらいかな。でも意外にこの条件ってさ、私的に多分結構結果残してないと思う。お前いつも結果残してねえかよ、お前の浮気だけでと思って口だけやろうだかって、まあそういうことはさ、結構難しいと思うんですよね。これ例えば環境が早いっていう頭にあるからですね、さっきの私のデッキみたいに、ああいうなり、集めたね、マックスにした進化田島とか揃えたからって、かといってそれで勝ち切れるってわけじゃないもんね。なかなか私的に難しいと思うんですけど、どうでしょうか、ここら辺は。いや、多分これ結構結果出てないと思うんですよ。なんかね、まあ、これなんて言うんだろう。機能的に学ぶ、結果的に学ぶっていうところで、どんなデッキだろうが、要は結果が全てじゃないけど、これでね、例えば率がいいなら、あ、このデッキいいじゃんとか言えるけど、あんまりこの条件で私なんか良かったって言ったような、多分自分の記憶の中でないんですね、覚えがね。なんで結構難しいんじゃねえかなと思ってますけど。ほらな。あとやっぱここら辺を上行くなら、ここだよね。ここさっき言ったように少なくだよね。こっち少なく確か持ってないんじゃないかな。次のまあガチャで引こうと思ったんですけど。というのが、どんなもんたまった ?3000。あと2000ぐらい。2000ぐらいたまったらあれだな。神社機として開発運営費をちょっとね、課金してね、なんとかあれだね。2アカウントぐらいどっちかぐらいなんか作れんかなって、さらにこっちは、あれがあるんですよ。あいつは。ゆるがみがあるんで。ゆるがみがあるんで。ちょっと待ってくださいよ。あれ、ゆるがみあるだろ。これがあるんで、蘇生じゃない、育成のサポートもできるんで、そこら辺ぐらいかなーって。エンパさん向こうで持っとって、ここら辺わかるもんな。エンパさん入れるのはこう、やっぱ、あれだよね。ヘビだよね。しつこいね、お前ね。しつこいね。同じことばっかり言っとんね。もうそろそろ終わった方がいいんじゃない?はい、わかりました。というところで。いや、要は意外に難しいってことをここ言いたいんですよ。蘇生で行くか。あと、エンパさんとこの忍者と、この狼マンや田島タイプの2回攻撃3ターン継続や、あとエンパさんと少なく、またエンパさん2回っていうのはそれ1回でまとめなかんな。ちゃんとお前考えて喋るよ。はい、わかりました。まあ、そんな感じだな。そこら辺をうまく融合して、あとここに、バウアーとか、短縮、もしくは、まあ、これはあれだよね。コストが200、ん?4だか ?204 だよね。それだからこんな条件になるけど、まあこれがもう使い放題になったらそれあれだろうな。遠慮なしに地獄スズメとかここら辺のオロロからさらにあれだろうね、ベルリンとかあの辺りが絡んでくるだろうね。それはここだって幅木が溢れる展開になるからまた別だろうね。これはね、絡みがね、多分。そしたらC様とかも出てくるからね。意外に私この条件難しいと思う。なかなか。早いもんね、特にね、揃っとるユルがね。あれ、パレンケタイプが少ないでね、ここはね。パレンケタイプがおっても、ウッスで抜かれるでね、あっさりね。それがあるもんでね、余計早くなるんでしょうね、多分。ここがね、ここが早いもんね。ここら辺までほとんどあれだもんね、5の5の潰し合いだもんね。所定だからな、あれ残すのきついよな。だから、ああいうエゾナさんタイプが生きるもんな。ここら辺からちょっとずれてくるような感じか。
ここら辺があれだね、33では55とかで行くような展開になるとこういうのが生きてくるんだけどね。そうすると早いんですけどね、まあそれなかなか難しいもんな。まあまあそんな感じで、意外にここの条件難しいけど面白いんですけどね、なかなかね、なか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 ね。まあ次までね、あれだね、私もこのオオカミマンタイプとか、ここら辺もこっちの方もね、コツコツ育てておかなかんですね。課金しや早いがやという話はまあまあ抜きにしてね、このドケチやろうということで。まあね、野垣長いにいつもの通りで終わっていきますということで。はい、ということで、そんな感じで対戦日替わりイベント、年は越したんですけど、2020年1月5日、インドということで、非コスト204で、まあこんな感じでいきまして、こっちの方はね、勝率悪いですけど、まあ苦肉の策でこんな感じでできると考えて、まあ最後、まあ一回勝っただけ偉そうになんかな、なんか偉そうにしやがってと、まあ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 、そんな人なので、ということで、はい、ということで、そんな感じで終わり。